これにて趣旨の説明は終わりました。これより各案及び修正案を一括して討論に入ります。討論の申し出がありますので順次これを許します。渡辺総君、渡辺君。はい、立憲民主党の渡辺総です。私は会派を代表して内閣提出第27号食料供給困難事態対策法案に反対、立憲民主党修正、立憲民主党など提出の同法修正案に賛成の立場で討論いたします。同法案は現行の食料農業農村基本法に基づく体制の下では食料確保に関するリスクについて政府全体で対処する仕組みに不備があるとの認識に立ち、体制構築を図るとともに不測の事態への対応根拠を法的に定めようとするものであります。食料安全保障の観点を強く打ち出した食料農業農村基本法改正案と合わせて検討が進められ今国会に提出されました。ほか2つの関連法案とともに4月25日に審議入りし、本日を含め15時間余りの審議が重ねられました。私たちはこの法案が想定する食料確保に向けた政府の体制整備や食料安全保障上の諸課題と向き合う必要性について政府と認識を異にする立場ではありません。政府は同法案において危機を把握した際には総理を本部長とする食料供給困難事態対策本部を設置し、事態の深刻度に合わせ国民の食生活や国民経済上の重要な品目の供給目標数量の設定や輸入、生産、販売業者等に出荷や販売調整、輸入拡大、生産拡大を要請することができます。さらに食料供給困難事態においては計画の届出や計画変更を指示し、政策転換や割り当て、配給を必要に応じて実施できるなど権限強化を目指しています。私たちが問題視するのはその実効性を担保する手法についてです。委員会審議でもたびたび論点となってきた届出指示に応じなかったケース等における事業者への罰則はやはり行き過ぎと言わざるを得ません。当然ながら事業者には生産者も含まれます。この国の農政は食料生産を管理から農業者の主体的判断で自由に行う方向で舵取りをしてきました。にもかかわらず困難時には国の方針に従うように強権的な対応を取ることは理にかないません。また全国の農業者関係者からも政府の姿勢を大いに疑問視する声が上がっています。審議の中でも繰り返し疑問が投げかけられましたが、刑事罰の設定が不可欠と納得できる答弁を確認することはできませんでした。むしろ前科となる刑事罰にこだわる政府の姿勢は実効性の担保に必要というより、むしろ食料供給困難事態という非常時に政府が対応しているイメージを演出するための方策なのではないかとうがった見方すら想起しました。私たち立憲民主党は刑事罰である罰金を行政罰である過料に改めることなどを柱にした修正案を提出しました。不測の事態に備え国の対処方針を充実させていくことは不可欠ですが、必要以上に強権的な仕組みを農業者に強いることは農業者を萎縮させ今求められている流れに逆行するものと言わざるを得ません。委員各位の賢明なご判断を求め討論といたします。